はいどうもポンポンです。大阪駅前ビル地下のセンベロ2軒目行きたいと思います。2軒目のお店を、探してまいります。歩くこと30分、なかなか見つかりません。ではこちらの2つの唐崎さんに行きたいと思います。なんとにちょっと気になりますね。すごいお得なワンコインセットを頼みました。ワンコインのセットは、399円以下の、ドリンクから頼むことができるので、今日はこちらの生中にしました。ご自宅で宅飲みされている方も一緒に飲みましょう。お疲れ様です。動画第2弾いきます。こちらワンコインセットです。こちらで500円です。うっそー。もちろんこちらのお店も商品入れ付けは禁止です。では豚からいきます。今日はメインの豚からいただきます。熱々いただきます。ジューシー、豚にこの肉汁がじゅわーっと出てきます。豚の脂身がお酒と合います。うん、では続きまして串カツで初めて食べるんですけど、これ何だと思います？こちらシューマイです。ではいただきます。あこ、揚げシューマイでちょっと焼けるしそうになったんですけど、シューマイの皮の中から肉汁がこちらもぐわーって出てきて美味しいです。キャベツもついてます。では続きまして玉ねぎです。たっぷりといきます。さつまいも、の口の形。こちらの玉ねぎいただきます。甘い。見てください、この透き通った玉ねぎ。
スマイモです。ホクホクです。私お芋めっちゃ好きなんですけど、高校生の時にみんなで河川敷で焼き芋しようって言ってた日に水疱瘡になって行けなかったんです。何の話。ちょっとソースが足りないのはキャベツで別にソースをつけてこのようにして食べます。では最後は私の大好きなもっちいただきます。ではお餅です。もうお餅の量が多すぎて爆発してますね。いただきます。一度揚げてるのでお餅にめちゃくちゃ弾力があります。何をしました。では本日は生中1杯と串カツ5本のセット、あとキャベツがついておりました。大満足です。こちらでワンコインということで、ではお会計に行ってまいります。では本日はこちら大阪駅前ビル第3ビルにあるこちらの唐崎さんに行ってまいりました。ワンコインの串カツセットが、500円ということで税込み540円で、満腹にいただきました。美味しかったです。生中に串カツ5本セットで540円ってなかなかないと思うので、あとキャベツもついてました。ぜひ皆さんもぜひ行かれてみてください。ではいつも、高評価コメントいただきましてありがとうございます。またぜひ高評価コメントとチャンネル登録よろしくお願いします。